はい、今年2回目の、草刈りにやってきました。草刈りじゃねえや、墓掃除にやってきました。ちょっとこの前荒かったんで、ぐる刈りでちょっとこう、隣のお墓とかを傷つけないように、注意して、キワとかを刈りたいと思います。
はい。コードがこんなになっちゃったんで、もう出さないでやめたいと思います。ちょっと軽く掃除しますね。それにしても疲れますね。
登ってくるだけで本当に疲れます。あとはちょっと今まだちょっと生えてるところあるんですが、これはもう手でこう一本ずつ抜くしかないんで、それはまあお参りの時のについでに掃除したいと思います。水持ってきてちょっと、磨いたりしてね。はい、まあ今更なんですけど、はい、こんな感じで、かなりの段数登ってこないといけないんで、なかなかね、年寄りが来れません。いい音がしますね。まあ、セミの音がちょっと鬱陶しいですが、ちょっとだんだん朝晩涼しくなってきたんで、まだいいかなと。はい、じゃあ、とりあえず。はい、じゃあ、とりあえず、今日は終わりにして、あとはお墓参り当日。あと10日も先なんですが、その間にまた草生えちゃうかもしれないですね。はい。でももうやりません。はい。ご視聴ありがとうございました。墓当時にまた来たよっていう動画でした。72段ありました。うちのとこまでね。頂上まで行ったら100段近く、100段ぐらいあるのかな。まあ、うちも上の方ではあるんですが、まだ上があるんですよね。いや、疲れた。とりあえずこれで終わりにします。いや、まあ、熊も出そうですよね。今もう全然耕作できてない。こっちもずっと田んぼがあったんですが、もう皆さんやめて、うちの地区では、個人でやってるのは私含めて5人だそうです。多分多い方です。よし、行ってみましょう。